フィナーレを飾ったのは美しき2頭の名馬京極&白竜チームサマゴンの神と三蔵法師。やりました。ついに一着というわけですね。走り続け掘り続けてきた甲斐があったというものです。わーい、やったー。あれ、影の風紀委員としてはここで喜んでいいんだっけ。努力が報われたのならばそれは喜んで良いのではないでしょうか。というわけで応援ありがとうございました、マスター。